どうもこんにちは、寺井です。今回はね、前まで稼いだらこの確定申告でどうやってやっていけばいいのかというところでお話しさせていただけたらと思います。まあ、時期的にちょっと違うだろうという声もね、聞こえてきそうなんですけれども、まあ、実際に今からね、前まで取り組まれていく方がね、非常に僕の公式ラインアットを連絡していただく中で非常に多いんですよね。というのも、年末までおよそ6ヶ月、半年というところでね、この年末商戦というのがね、控えていて、今ね、バイマー始めていくというのはね、めちゃめちゃ利益出やすいんですよね。それ見越して、今年はバイマーでこの下半期、この2014年の後半、稼いでいくぞというところで考えていられる方が多い。そして、その後に待っているのが、この納税ですよね。確定申告というところ。そこまでね、見据えてね、皆さんに質問いただくので、すごい素晴らしいなというふうに思うんですけども、まあね、こうやって連絡いただいた方には、まあ個別に教えさせていただくことがあります。でもね、この確定申告って、この稼いだらどうやってやっていくんだっていうふうに、こういったね、疑問に思われている方もね、多いんじゃないかなというふうに思っております。その中でね、今回は、このバイマで稼いだとのこの確定申告について、普段からやっておくべきことと、まあそもそも、この確定申告の必要がある人っていうのはどんな人なのかということと、まあ、この確定申告時の流れについてね、お話しさせていただけたらと思いますので、この副業で稼いだ後の確定申告について、この気になるよという方は、ぜひ最後まで見ていただけたらと思います。改めまして、寺井大樹と申します。僕自身は、バイマのスクールの運営と、バイマプラのプレイヤーを行っております。今現在、海外欄の公式 LINE に登録していただいた方限定で、超有料級のバイマ初心者入門マニュアル、こちら無料でお渡しさせていただいておりますので、まだ受け取ってないよという方は、ぜひ受け取っていただけたらと思います。またね、この2024年7月限定のね、プレゼントというのもご用意させていただいておりますので、今月はね、バイマで売り上げを安定的に得ていくためのテクニックというところで、プレゼントの方をご用意させていただいておりますので、そちらご希望の方はね、バイマ初心者入門マニュアル希望という旨と合わせて、テクニックというふうに送っていただけたら、送らせていただきます。ということでね、早速本題の方入っていけたらと思うんですけども、お話の順序としては、確定申告する必要がある方っていうのはどんな方なのかという5つのパターンお話しさせていただけたらと思います。そして、バイマーあるいはこういった副業で確定申告をしていくという中で、普段からどういうことをやっていけばいいのかというところ、こちらね、気をつけるべきポイントというところで共有させていただきます。そして最後に、この確定申告時の流れという流れで、今回の動画をお話しさせていただけたらと思います。まずね、内容に入っていきますが、確定申告必要がある方、1パターン目は、会社員で年収2000万円以下で、バイマーの収入が年間20万円を超えた方というパターンになります。会社員で年収2000万円って言ったら、これね、確定申告が無条件で必要になっていくんですよね。だからこういう人はそもそもしてるでしょと。で、2000万円以下の人はしてなかったはずなんですけども、バイマで月収じゃないですよ。この20万円を合計で超えてしまったら、もう確定申告が必要になっていくんですよね。これはね、バイマだけではなく、アフィリエイトとか、メルカリだったりとか、全部の副業としての収益が20万を超えてしまった。こういう場合はね、確定申告が必要になっていきますので、そちらも合わせて知っておいていただけたらと思います。でね、2パターン目なんですけども、専業でバイマをやっている人という形になります。まあこれはね、基本的には全ての場合において、確定申告が必要になってくるというふうに思っていただけたらと思います。まあいろんなパターンあるんですけども、個人的におすすめなのは、まあ法人化するほどの規模ではないな、すなわち年間で800万円以上は稼げてはいないなっていう場合は、まあ開業届をね、出していくのはおすすめします。というのも、開業届を出していくと、別のこの個人事業主として扱われるので、この経費の幅が増えたりとか、あるいは事業所得としてこの青色申告っていうのを申請していくと、最低で65万円ですね、こういった金額の控除が受けられたりとか、あるいは赤字の場合は翌年に繰り越すことができたりとか、こういったメリットがあります。こちらもね、合わせて知っておいていただけたらと思うんですけども、またね、法人化の目安も言ったので、こちらも参考にしていただけたらと思います。次に3パターン目です。海外でバイマをやっている方ですね。もう海外かと思われた方もいらっしゃるかなと思うんですけども、海外在住の方、海外にも籍があって、もう海外の国籍になっている方というのはですね、基本的には日本に納税する必要はないんですよね。これに関しては、主たるこの住居を有するその国に納税をしていくという形になります。よってね、ここの税制に関しては、その国の税理士だったりとか、あるいは現地の大使館だったりとか、当局に聞いていただけたらいいのかなというふうに思います。続きまして、パターン4ですね。こちらは一時的に海外在住の方ですね。これに関しては、一時的にっていうのがどの基準値かっていうのも、その国だったりとか、その置かれている状況だったりとか、どれぐらいの期間だったりとか、あるいはビザの問題だったりとか、いろいろあるかなと思うんですけども、基本的には1年未満の期間で海外に在住するという方に関しては、該当すると思っていただいていいかなというふうに思います。納税に関しては、日本での納税義務があります。
それじゃあとりわけ1年未満というところでパターン3とね分けさせていただきましたけれども、知っておいていただけたらなというふうに思います。最後5パターン目なんですけども、これに関しては専業主婦や学生でバイマンをやっている方という括りにさせていただきます。これに関してはバイマンだったり副業で稼いだ年間の金額が20万円ではなくなります。これはねパターン1でご紹介させていただきましたけれども、20万以上稼いだら納税義務がある、これ5パターン目は違うんですよね。学生とか主婦に関してはこれは38万円というような、そういった数字になります。よって学生や専業主婦の方でバイマンをやっていて年間38万円以上稼いだら確定申告の必要がある、納税の義務があるというふうに覚えていただけたらなというふうに思います。いかがでしょうか、皆さん当てはまりましたでしょうか。もちろんねこういった法人を持っていてその中でバイマンをやっていきたいという方は、まあもちろんこういったね確定申告ではなく法人のね各会社のこういった決算月に決算書提出していく流れになるんですけども、まあとりわけこういった個人あるいは個人事業主がこういった確定申告を行っていく時のという文脈でお話しさせていただきました。で次にねお話しさせていただくのが普段からやっておくべきことですよね。これがね大きく分けて2つあります。こちらもねお話しさせていただけたらと思います。1つ目はレシートあるいは領収書を取っておくという形になります。これはどういった時に使うかというと、店舗まで例えばバイマルだったら買い付けに行くわけですよね。その時に発生した交通費だったりとか電車だったりとか、あるいはこの発送する時の梱包この資材費だったりとか、それこそ発送代金だったりとか、こういったものの領収書ですね。あとはもちろんこういった仕入れた商品代金、こういった事業に関わるであろう全ての領収書を取っておく必要があります。で個人事業主だと経費の幅が広がりますよっていった話なんですけども、ここはこういった事業に関係しうる妥当性がある会食だったりとか情報収集、こういったものに関しては個人事業主あるいは法人という枠組みであれば経費で認められることが多いです。これはね各税理士によって解釈が異なるので細かいことは税理士案件なんですけれども、でも例えばコンサル費だったりとか教材費だったりとか、バイマンの事業と捉えてそれための知識への先行投資という中で、先ほど申し上げたようなこういったスクール代金だったりとかっていうのも経費で認められることが多いです。だからね、まあ一応まあ個人事業主であれ法人化する方であれ、あるいはね事業が成り立ってから前倒しで経費が認められる期間ってのもあったりするので、仮に今個人で副業でやっていくっていう方もね領収書だったりとかっていうのは取っておくといいんじゃないかなというふうに思います。で普段からやっていくべきこと2つ目2点目なんですけれども、これに関しては Excel の記入ですね。でこれねどういうものかというと、こういったお金の流れが分かるようにこういった Excel で管理しておく必要があるんだろうという形になります。でというのも、まあ、バイマーでこういった無在庫転売でやっていくので受注が入ってからこういった買い付けしていくんですよね。そういった中では受注が入ったタイミングの日付と何が売れたのか、それをいくらで仕入れて経費はいくらでどれぐらいの売り上げが立っていくら利益が出て、その次はどれぐらいの粗利が出たのか、どれぐらいの純利益が出たのか、こういったねExcelをまとめておく必要があります。結局税務署にじゃあ今年倍までいくら稼ぎましたか、で400万円です、その根拠となる資料は何ですかって時に、こういったスプレッドシートとかを、まあ、提出できればより信憑性が増すわけですよね。そういったものをね裏付けになるようなものというのを一応ね作っておく必要があるかなというものになります。あとはこの Excel というところで言うと、そういったね無在庫での売り上げもそうなんですけども、有在庫した場合、在庫を仕入れた場合、これ僕もねコンサルで目利き教えさせていただいてるんですけども、有在庫のそれで有在庫これいいなというふうに思った場合、その場で買ってしまうことありますよね。これどうせ売れるだろうというところ でそういったものの何をどこで仕入れていくらで仕入れたのか、その時の経費はっていうような有在庫のまとめシートっていうのも作っておく必要がありますね。でこの有在庫っていうのは買うと経費で認められるわけではないんですよね。これ簡単に言うと、その事業の資産として計上される、この利益として計上されるので、例えば純利益が年間300万出ました。そしたら年の最後に100万円分バック仕入れました。そしたら利益が200万になるか、で200万円分の納税でいいかっていうと違うんですね。この場合は300万円分納税しなきゃいけないという形になります。こちらね、ちょっと勘違いしている方多いので、ぜひ覚えておいていただけたらと思います。まあ、ともあれ、こういったお金の流れが分かるような Excel の資料、まあ、これね、コンサル生には配ってますけど、こういったものだったりとか、あるいは有在庫の、まあ、今の現在のこの事業の資産を示すような、この有在庫、これぐらいありますよっていうような資料、こちらね、普段からやっておくべきことというところで、押さえておいていただけたらなと思います。で、最後になるんですけども、確定申告の流れなんですけれども、これに関しては、確定申告ってまあ1年に1回ですよね。これなんとなく皆さんも分かってるかなと思うんですけども、例えば今年2024年だとしたら、2024年の1月1日から12月31までのこの期間の利益に対して納
税していくんですけども、その確定申告をする期間というのが2025年翌年の2月16日から3月15日、この1ヶ月の間に行う必要があるということになります。で、期間は分かったと。で、それをどのように申請していくのか、申告していくのかというところだと、先ほど申し上げた資料ですよね。お金の流れが分かるようなこういった Excel、そして、これで純資産を示すようなこういった有在庫のこの表。これを持って税務署に行きます。で、税務署に行けば、税務署の職員さんが手取り扱い教えてくれます。それには、仕入れ資金、経費はこれぐらいかかって、で、売上はこんぐらいあって、純利益はこれぐらいありますよ、みたいな。そういったね、ものをね、書いていく流れになります。だからこそね、普段から Excel でも作っていくといいんですよ、という形になります。まあもちろんね、この12月31日終わって、1月2月ぐらいで、1年を振り返って、この月はこんぐらいでしたな、2月はこんぐらいでしたな、3月はこんぐらいでしたな、という形でまとめていってもいいんですけれども、もう、めんどくさいですし、結構ね、この数字がずれちゃって、ずれが大きすぎると、あんまりそういった副業だったりとか、このビジネスをあんまやってないみたいな自治体、地区町村とかだと、その存在が珍しいので、そこの税務署の職員にしっかり見られるみたいなことも、これぶっちゃけあったりするんですよね。逆にこれまあリアルな話なんですけども、例えば今僕東京住んでますけども、この東京のこういった中央区とか港区とか、この辺りってまあ稼いでる人がめちゃめちゃいるんですよね。そういったところで、そういったちょっとの誤差があったとしても、まあ全然突っ込まれないです。これぶっちゃけ。だけど、ちょっと地方とかだと、それじゃそのが珍しいから、そこまで安かったりとか、っていうこともあったりするので、これはちょっと裏話として、しといていただけたらいいのかな、というふうに思います。まあ、何やともあれね、途中ね、こういったね、税理士に確認するとか、当局に確認するとか、自治体に確認するとかってお話も出ましたけれども、まあ、一般論をね、僕は今回お話しさせていただいたのに過ぎないので、まあ、詳しいことはね、こういった税理士だったりとか、自治体とか、こういった当局に聞いていただけたらな、というふうに思います。まあ、ちょっとね、理解深まっていただけたら嬉しく思います。ということで、今回の内容は以上となります。いかがでしたでしょうか？お金のね、お話、そしてこういったね、確定申告っていうのも、結構皆さん意外と知らないようなお話だったかなと思うので、学びになっていただけたら嬉しく思います。また何かね、ご質問あればコメント欄でコメントいただけたらお返しさせていただきますので、コメントしていただけたらと思います。またね、このね、動画の冒頭にも出てきましたけれども、本当ね、今このバイマ始めていくっていうのはすごいね、チャンスなんですよね。なぜなら、6ヶ月後にはこの年末商戦っていう、もうバイマで一番稼げるね、時期がね、ど真ん中にあるということ。その6ヶ月ね、このアカウントっていうのはすごい成長していくので、そのタイミングに万全にね、照準を合わせていくことができる時期であるということが言えます。なので、こういったね、確定申告、どうしたらいいかなってこと。もうこれもね、こうやって稼ぎながら学んでいけばいいことでもあるかなと思いますので、まずはね、こういった利益を出していく、売り上げを上げていくというところからね、ビジネスの方はトライしてみていただけたらいいんじゃないかなというふうに思います。動画のコメント欄では、先ほど言ったようにコメントを募集させていただいております。ぜひね、ご質問あればいただけたらと思います。また、この動画いいなと思っていただいたら、いいねボタンと、こういったお金に関して、バイマの稼ぎ方、普段発信しておりますが、見逃さないためにも、チャンネル登録の方よろしくお願いできたらと思います。動画の方は以上となります。最後までご視聴いただきありがとうございました。本日はこれにて失礼させていただきます。バイバイ。